ちなみに僕の3年前の写真がありまして、はい、こんな感じですね。え、そう。え、こんにちは。どうも、新井です。じゃあ今日はあのヒアロンさんのね、魅力をちょっと語りたいなと思います。まあ、そもそもヒアルロン酸ってね、何だと思いますか？ゼリーっぽい感じがなんか、まあ、ゼリーっぽい感じですね。まあ言ってみればゼリーです。まあ、透明なこんなゼリーみたいなネバッとした感じのゼリーですね。でそれを使って、まあ、若返りをしたり輪郭治療をします。なんか今までヒアロン酸ってなんかどんなイメージかってあります？シワを見えない、目立たなくするとかっていうのがよく聞く感じですね。そうですね。まあここ10年20年の間、まあ、シワってのはちょっとこうくぼみですよね。顔にとってみればそのくぼみをヒアロン酸でただこう埋めるというような治療ばっかりでした。でもそれじゃどうしても限界があったんですね。はい、まあ、やりすぎると顔がこうパンパンにね、大きく見えちゃうっていうデメリットもあって、はい、新しい治療は同じヒアロン酸を使うんですけど、ただこうシワがあるところに入れて終わりじゃなくて、顔の筋肉とか土台を支えるように打っていきます。まあ、分かりやすく言うと深く注射をして骨格から若い頃の形に整えるんです。だからナチュラルに若返ります。だってただ単にシワをこう埋めるだけじゃなくて、骨格が年を取ると形が変わっていきます。それを若い頃の形に近づけるわけです。骨格が若返ったら当然顔が若返っていくのは当然の結果なんですね。例えばこの方は65歳なんですけど、治療前で治療後2年経ってまた追加の治療をして、まあ要は2年前と2年後です。ね、時間が経ってるのに若返るってすごくないですか？この方は何も治療しなかったらずっと2年後もこの顔で過ごしてたわけです。まあこの顔よりももうちょっとこう年齢がね進むわけですけど、治療したことによってこの顔で今過ごせてるっていうのはすごくハッピーなことだと思うんですね。まあ、治療ポイントよく聞かれるんですけど、もう全面的にやってます。こう見えて顔の中のさっき言った骨格っていうのは確実に若い頃、まあ20代に比べるともう形が変わっちゃってるんですね。なのでその変わってる骨格をまずは20代の骨格に、まあ極端に言い方ですけどね、20代30代の骨格に近づけるようにヒアロン酸をいろんなところ、もう場所で言うと片側で20箇所ぐらいに分けて打って、骨格をまず若い頃の形に近づけていきます。でその上で筋肉とか靭帯がいっぱいつながってますので、そういった筋肉靭帯を支えるようにして皮膚をこう持ち上げて若い頃の顔の輪郭とか筋肉の配置に戻していきます。そうするとナチュラルに若返りますね。なのでどこをやってるっていうよりも注射してない場所の方が少ないというか、まあ全然ないぐらいですかね。鼻も治療します。まぶたの上だけはしてないです。ここは気になる場合は治療することはありますけれども、まあ眼球が曇ってくるのだけはどうしてもヒアロン酸では治療できないので、まあオペとか他の方法を組み合わせるといい場所ですね。でそれ以外はもうヒアロン酸で全面的に治療してます。目の二重に関してはこれヒアロン酸だけではできないので、どうしてもなので目に関してはもうスパッと二重のオペをされた方が早いというか、まあ、そちらの方がいいと思います。ヒアロン酸を入れることで、まあ、顔を膨らますって感じになるんですかね？確かにヒアロン酸を入れることによってボリュームとしては膨らみます。ただ必要な膨らみを戻してあげるんです。今までのその変になっちゃう治療っていうのは必要ないところ、まあ言ってみれば膨らましちゃいけないところまで膨らましちゃうので、治療した結果変な顔になってしまうっていうのがあったんですけど、この治療は若い顔もしくは綺麗な輪郭にとって必要なところを膨らまします。言ってみればそうすると違和感なくナチュラルに綺麗な顔、若い顔になっていくので、難しい言い方ですけど確かに膨らますんですけど、必要な場所、大事な場所を選んで膨らましていきます。そうすることで綺麗な治療になっていきます。シワを伸ばした結果綺麗になるのではなく、リフトアップして筋肉とか皮膚の配置を若い頃に戻した結果シワが伸びるんです。シワを無理やり伸ばしてるわけじゃないですね。単純にリフトアップされて若い頃の肌の感じ、輪郭に戻った結果シワがその結果伸びてるんです。なので無理やりシワを伸ばすわけではありません。この方実は経過がありまして、まず65歳の時に
平野さん20本ほど使ってこういったお顔に1ヶ月半ぐらいの間隔でグッとなりました。まあ、治療の回数でいうと、2回に分けて、治療をし、短期間でパッと若返りました。でこのお顔から、2年間経過した状態のお顔、はい、でここの状態でまた1回の治療で10本ぐらい使って、グッと若返りの治療をしましたのがこのお顔ですね。しっかり治療すると2年経っても全然治療前のお顔に戻ってないのが分かるんですね。今の平野さんすごく長持ちなので、1年2年でもぺちゃんこになっちゃう、吸収されてなくなっちゃうような短い平野さんではなくて非常に効果長持ちします。であとはまあいろんな意味もあるんですね。平野さん入って若返っていると気持ち的にこう前向きになるというかね、楽しくなりますから、まあ、そういったこう効果も相まって顔の表情というのはすごく良くなってきますね。でこの状態からタッチアップ治療をしてグッと若返られましたね。この方の50ぐらいの写真にだいぶ近づいてるかなと思います。50、40後半ぐらいですかね。70歳ぐらいってことですか。67歳ですけど、はい、まあ、20年ぐらい前のお顔に近いんではないかなと思いますね。はい、すごい可愛らしい、綺麗で可愛らしい感じですよね。うん、でここからはまた難しい話なんですけど、はい、この方の顔を物理的に30歳の顔にもっと近づけることは可能です。ただし顔が変に見えるっていうのは2つのパターンがあって、1つは物理的な形がバランスが悪くて変に見える。でもう1つはたとえ綺麗であっても、社会的な違和感っていうのがあります。この方の顔を仮に30ぐらいの顔に物理的に近づけたとしましょう。でも実年齢は67歳です。ということは周りの人は67歳って知ってる人がパッと顔を見た時に30ぐらいの顔になってしまったら、さすがにそれを違和感と感じますね。そういった社会的な違和感も考えて、どこまで若返るかっていうのはよく相談して決める必要がありますね。でそれを無段階で調節できるのが、このヒアルロン酸治療のメリットですね。なので完全にオーダーメイドで使用していきます。決まったパターンっていうのは一つもありません。自分の、そうですね、僕も自分自身に治療してまして、3年前の写真がありまして、はい、こんな感じですね。正確には4年前になりますかね。ここから、1回2回治療してだいぶ期間空いて、ようやくこう自分の顔の、まあ中規模な工事というか治療が済んだのが今の段階で、先の写真ですね。でこれ一番何も治療する前の顔ですね。この4年前の写真は決して別に疲れてるわけじゃないんですよ、はい、寝不足なわけじゃないんですよ。まあ普通の日に撮影したんですけど、まあ今思うとものすごいこう疲れて見えるというか、はいはい、出て見えます、ね、やっぱりリフトアップだけじゃなくて顔が元気に若く見えるっていうのは、こういったシミを取ってほくろも取って、肌をこうツルッとする治療もあるんですね。まあ、そういった治療をやっていくと、リフトアップだけじゃなくてやっぱ肌のこう綺麗さっていうのもね、はい、若さには大事ですから、当時は37歳ですね。で今が41歳、はい、ちょっと今太っちゃったんで、そういった意味でも張りがあるかもしれないですけど、まあでも今思うと疲れてましたね。まあよく言われます、もう皆さんになんか元気になったねっていやいやこの頃も元気なんですけどはい、っていう素晴らしい治療を、悩んでいる方とか元気になりたい、若くなりたいという方にどんどんも提供していきたいなと思います。最新の美容医療の話、もし気に入った方はチャンネル登録をぜひお願いします。じゃあまた次回、平野さん注入のね、あれこれというかお話をしていきたいと思います。ありがとうございました。またね。